真夜中の焚き火、最高ですねこれ。しみじみと逸話真由美も最高ですね。しみじみです。今回これ、この一番太い、よいしょ、床はこれ成功やな。これ結構持っとる。これぐらい太くないと持たんなこれな。苦労して切り出した甲斐がありました。山小敷スタイルですね。ここにおるのもあと数時間となりましたわ。下界に戻るのが切ないです。もう少し楽しみたいね。山に来るとあっという間に時間が過ぎますね。なんでや、仕事しろるときは長いのによ、本当に。しょぼ、もっとガーッと燃えんかいな。